お待たせいたしました。じゃあこれより手袋っていうトークセッション、編集者にとって今度は始めさせていただきます。今からご紹介させていただきます、編集者の方3名になります。アルテスパブリッシング の、 代表であります鈴木茂さんです。メディア総合研究所で編集されています大久保純さんです。大久保です、よろしくお願いします。坂本龍一さんのコモンズスコラーなどのシリーズの編集されております門松秀明さんです。よろしくお願いします。本日のトークセッションなんですけれども、まず今回いらしていただいています3名の方以外に、あと10名の編集の方にいろんな書籍をですね、どういった本がご自分の編集の元になっているのかというのを今回10冊ずつ選書していただきまして、でそれは皆様に資料としてお配りしているんですけれども、それごとに今回座談会という形でお話ができればということで、このような機会を持たせていただきました。本当にちょっとまだこの後見られると思うんですけれども、はい、またいらしたらそのトークの中に加わっていただくこともあるかと思いますので、はい、よろしくお願いいたします。はい、それでは本日よろしくお願いいたします。今日本当はこの夏休み真っただ中、クソ暑い中、この運営編集者さんどこでいいのかという自分たちの疑問にあるんですが、お越しいただきましてありがとうございます。ありがとうございます。両側に振られているのですごく話しづらいですけど面白いですね。今まあ9階で、今の松岡さんが、企画してくださって、編集者が選ぶ本のフェアっていうことで、タイトルがすごく大枠としてたので、ちょっと戸惑ったんですけど、僕はなんか音楽賞で、なんていうんですかね、名著っていうか、おすすめの本を選べばいいのかなと思って、自分と自分のその普段、いわゆる音楽賞専門、ほぼ専門にやってるもんですから、その中から、自分が、今もすごくおすすめっていう形で選んだんですけども、いざリスト上がってきたらですね、結構その皆さんいろんなジャンルの本を選ばれてたので、なんだと思って、じゃあ選べばよかったと思った本をちょっと今日は何冊か持ってきました。自己紹介をちょっとしようですね。アルテスパブリッシングと言いまして、2007年の4月に創業して、9月から本を出し始めまして、今66タイトルから、なんだかんだ、ありつつ、今と続いてます。よく聞かれる質問で、スタッフ何ですかというのがあるんですけど、今、多く数えて7人でやってますけども、出版に関しては5人でやってます。ということで、よろしくお願いします。はい、じゃあ、自己紹介のことですかね。メディア総合研究所という、厳密に言うと、出版社ではないと言いますか、出版 の、 一部門として持っていて、いろんな事業を手掛けている会社の中で一応その出版部門を担当しております、大久保と申します。で、多分あまり、今回その選書に参加されている方たちの中でも出版社として一番無名な部類だと思うんですけども、そうですね、規模という話で言いますと、会社自体は100人かそのくらいいるところなんですが、出版に関してはそうですね、ほぼ一人でやってるような、はい、状態です。で、歴代何人かのやってきたスタッフがいたんですが、その人が変わると手掛けるジャンルもガラッと変わるみたいなことで、私がやるようになってから割と音楽賞だったり、いわゆるその文化系の本みたいなものっていうのが多くなってきた感じで、それ以前は結構もうちょっと文芸寄りだった感じなんですけれども、で、今回やっぱりその選書っていうことで言いますと、
まあ、一応その、まあ、お声かけていただいたときにその影響を受けた本とかそういったものを選んでほしいということだったので、どちらかというとあの結構自分が学生時代なんかにまあ読んで、こういう本が作れるのかと思ったようなものだったり、あとはまあ最近でも結構自分が本を作っていくときにあのちょっとこう、まあ、意識してしまったような本だったり、そういったものをあの選んでいます、といったところで、どうですね、初めましての方多いと思いますけど、よろしくお願いします。門松と申します。僕はあのこのお二人に比べてさらに あんまり編集者じゃない、まあ、言い方もわかんないですけど編集者なのかそもそもっていう感じなんですけども、さっき松岡さんが紹介してくれましたように、今は坂本龍一さん と、コモンズスコラっていう、まあ、ここにあるんですけど、まあ、CD ブックですね、これを作ってまして、 CD ブックの編集っていうと、何だろうって感じなんですけど、まあ、ブックレットの方の、まあ、文字化していく作業を、中心にやりで始めて、もうすぐ5年になるんですけども、やってるうちにだんだんやることが増えて、今は制作全般も手伝わせてもらっているという感じなんで、余計編集者になるかどうかは分かんないですけど、結局ここに呼ばれたのはですね、多分松岡さんともともとちょっと仲が良かったんで、なんかやろうっていうたびに結構相談をして声をかけやすい男という感じで、僕がその坂本さんと始めるより前から松岡さんもすごい結構よくしてくれていて、大谷義雄さんとここにあるんですけど、大谷義雄のフランス革命っていう本を出した時に、これですけど、僕がですね、ただ単にお客さんとして新宿純駆動にふたらふらっと行ったら、これはもう入ってて、で、なんかチラシも貼ってあったんですよ。うん、で、まあ、なんでかなと思って、まあそれは依存者が頑張ったからっていうのもあると思うんですけど、それですぐ近くを通った人に、いやこれ貼ってくれてありがとうございますってご挨拶したら、それがまっちゃんで、で、まっちゃんなんですよ。まっちゃんこと松岡さんで。そしたらその場で僕は結構その時もこれ編集者としてとかでは全然なかったんですけど、なんとなくこうどんどんこう話しかけたりするっていうことが、まあ、性格的にまああって、でまっちゃんに話しかけたらそのまま、その場だったか分かんないですけど、フェアやりましょうってことになって、それで大谷義雄のフランス革命フェアってやったのが、もう坂本さんと仕事する結構前だったんで、なんか松岡さんとは関係が長くて、なんか相性が良くて、それでまあ今回も入れていただいたという感じでやっております。というか今回も13人編集者って、はい、全然その大手とかではない出版社ばっかりやってくれるっていうのが松岡さんらしいんだけど、まあ無謀っちゃ無謀っていうそうだ、なんかもう、始まって今日が5日目そうですね、辛いですね、結構もう本がすごい動いてるみたいなので、まあ、よかったなと思ったんですが、ただケアの紹介文の中で伝説の編集者13名とか書かれてそうですね、伝説最高なことないじゃないかっていう生きてますしね、まあね、でだからまあそういう意味じゃなんていうんですかね、特別何かねすごい大作家と親しいとか、あるいはその、まあ、編集者の中にもその特別な才能を持った人っていると思うんですけど、まあ僕らはまあまあ別に全然僕は普通にこれといった才能になってるのコツコツとまあ本当にいいな、いいと思うんですけど、っていううちになってるっていう感じなんで、まあそんなその編集者の生態みたいな話ができればいいのかな、はい、そうですね、はい、
あのご来場皆さんの中で、まだ仕事されてない方っていらっしゃいますか。学生さんだとか、はい、あ、少ないです、ね、じゃあ、あとは皆さん、まあ、いわゆる社会人というか、まあ、知り合いの方もいらっしゃいますか。じゃあ、まあ、初心者的に話はしないといいのかな。で、何の話からでしょうか。そうですね。あ、で、最初のそうだ、はい、門松さんが今お気になったフリーランスでずっとやってらして、大久保さんはずっと会社員。ずっと会社員中ですね、はい。僕は20年以上会社員編集者やった後独立して、だから今は あんまり自分の意識の中で編集者というよりは、よりはでもないけど、経営とか、あとその、ね、営業流通販促みたいなことの方に、圧倒的に時間が終わって、本が作れないっていうのが、すごい悩みなんですけど、まあ、そういう感じだから、まあちょまあ、そういう意味じゃ三者三様、そうですね、はい、うん、まあちょっとあるかなっていうのがあります、ね、企業っていう話から言っちゃっていいですかね。45で会社辞めて、これといったあてもなく1年ブラブラしてたんですよ。で、辞めて10ヶ月ぐらい経ったら、その元同僚が僕に辞めますって言って電話してくれて、じゃあちょっとつって純駆動、それこそ純駆動の新宿店の喫茶室でお茶、昭和店の茶飲んで、で、まあちっちゃな出版社2人で食うだけだったらできるかもっていう話は会社時代からしてたから、あ、その、まあ、新たに辞めた方と会社時代から話をして、木村っていうタイプなんです、はい、まあ、大体その音楽書の専門書なんて初版2000部っていうのがまあ平均的なところ で定価2000円前後ですから、まあ、それが全部売れたところで売り上げなんて高橋が知れてるわけですけど、うん、まあ、それを年間12冊コンスタントに出せれば、まあ、食っていけなくはないかなみたいな謎にもちょっとあったなんですけど、2人ともとにかく編集の仕事しかしたことない、ほぼないんですよ。僕ちょっとまあ広告営業をちょっとやってました。だから売り方がわからんというか、今度その流通の現場のことを何も知らない、からそこからスタートしたんですけど、なのでその最初の頃はその書店に営業に行って、書店員さんに声かけるのにかなり緊張してですね。しますね、はい。まあ、経験した方がいらっしゃるかもしれないですけど、緊張しますね。しますね、やっぱり。なんかちょっとこう忙しそうだなとか。でましてこっちはまだ本一冊も出してない状態で、無名の状態でこういう会社作ったんですけどっていうとこから始めるので。結構ハードル高かったんですけど、まあ、その頃によく目指してたのが、この本の雑誌を、まあ、椎名誠さんと一緒に立ち上げた目黒浩二さんの本の雑誌風雲録っていうのがありまして、確か1985年に出てたんですが、これで目黒さんっていうのが、なんていうんですか、すさまじく社交的じゃない人なんですよね。要するに本読みたくて会社に行っちゃったって、そうですね。でその人がその最初に本の雑誌を作って、書店に置いてもらうために本担いで営業して待ってるって話が出てきて、でその中でまあえらい苦労してるわけです。それで、むやみに頭を下げないとか、あと逆に威張らないっていう、はい、なんかそのポリシーみたいな方針決めたってやつがあって、だからそれがなんかその営業苦手な人としてはすごく励みになったっていうか、目黒さんでもデモったことないけど、ちゃんとやってね、会社やってるなっていうのがあって、これはちょっと今確かこれ文庫になってると思うんですけど、多分なってたと思います。株価か、多分かなってると思うんで、そういうまあ本当に古き良き時代といえばそういう時代なんですけど、出版社始めようみたいな奇特な人がいらっしゃったら。あれですね、椎名さんの本と合わせて読むとちょっとこうそれぞれの視線があって、なんだっけな、タイトルが出てこない、ちょっとこうほら自伝的な何か参加作みたいなのがあったじゃないですか、はい、ね、目黒さんもその会社員時代から出てきますし、これがだから
音楽じゃなければやりたかったなっていう。続けていっちゃいますか。そうですね、はい。ちょっといきなり音楽と関係ない紹介ですが、あと、川本三郎さんのマイバックページ、これも僕は全然、全教頭世代とかよりはさすがには下なのでリアルには知らないんですけど、まあ、その時 の, その敗北経験を作ったっていう、割と最近映画になったのでまたリバイバルしましたけども、ものすごい感動して、川本さんともいろんなことでご縁はあるんですが、まあ、まだその編集者として本を作れたことがなくて、まあ、いつか川本さんとお元気だしって言ったりするかもしれないけど、いつか本を作れたらなと思って。あとは、アルテストラシンが最初の1冊目に、なぜか音楽じゃなくて内田達さんの、村上春樹論集というのを出させてもらったんですが、内田さんが登場するまで僕日本で一番のインテリゲンというか知性として尊敬してた橋本治さんの、親子の世紀末人生相談、これも本当に人生相談としては素晴らしい名著だと思います。これも今はちくわ文庫で確か出てるんです。この時はアイデアインク、あ、フィクションインクですね、はい、大栗さんがっていうものをやってらしたので、ちょっとで、あともう一つ、すみません、最近実家の本棚からひょいと取り出して、1ページ目で本当涙出そうになったから感動したんですけど、石栗美智子さんの深い情報、水俣病、我が水俣病ってやつですけど、まあヘビーですが、もう本当こんなに美しい日本語をちょっと見たことないっていう、またちょっとゆっくり時間できたらもう一回読もうと思ってます。ちょっと先に喋っちゃいました。あ、いえいえ、はい。私もあれですね、じゃあちょっと今回、選べなかった本をバカみたいにたくさんなってきたんですけれども、全部紹介するとそれだけで終わってしまうんで、お話しございました。そうですね、まあ、もともと、まあ、音楽はまあ好きですし、あとまあ本は本で好きだったわけなんですけども、結構その、まあ、読書好きの自分みたいなものと、あとその、まあ、音楽好きの自分っていうのがちょっとこう乖離しているようなバンドやってますね。やってますね、はい。ジャンル的にあれ何て言ったっけ？なんでしょうね。あんまり聞かないじゃん。はい。まあ、いやまあでもパンクバンドとかなんだけではいいんじゃないかと思います。子供、ティーンエイジャーの時からパンク好き？まあロック全般ですね。あ、じゃあ普通に。クラシックの聞いてる、はい、結構ほらバンドブームの直撃を受けたような感じで、中学2年かそのくらいからですけども、はい、で、まあ、音楽雑誌とかは一応まあ読んではいたんですけど、どちらかというとそのこう、まあ、ロッキンオンとか、ロッキンオン創刊の頃知ってますから、年がかかるなんですけど、まあ、それはそれで面白く読んでもいたんですけど、なんとなくやっぱりちょっとこう読み物としてがっつり読むっていう感じよりは、まあ、ちょっとこうそのアーティストの、まあ、インタビューを読んで人となりに触れるとか、そういうところ止まりという感じで、その、まあ、読み物として読み応えがあるっていう感じはあまり思ってなかったんですけども、で、まあ、大学生くらいの頃から、例えば、この辺の90年代のユリイカですよね、ジョンゾン特集だったり、あと、ロック特集だったり、このロック特集が特に、まあ、多分最初に買ったのはこれだったと思うんですけども、これまあロック特集と言いつつ、そもそも自分の全然知らないロックが載ってるっていう、こともあって、ですね、でかつ非常に、まあ、読み応えのある文章があって、で、あとから音楽とその本っていうことでこういうことができるのかを
でもロック特集って書いてる人がさすがにユニーカっていうか、そうですね、村俊丸、大里俊治、秋田正さん、津田クレイチ、上野俊也、佐々木敦、岡崎京子、すごいですね。でまあインタビューであのフレッド・フリスト、とか、ホートンさんもこれもインタビューだったのかな、はい、っていうのがね、そうですね、やっぱり。で、あの、まあ、くしくもといいますか、今回、あの、選書メンバーにも入ってる、たぶんお手元にリストもあると思うんですが、あの、佐川義行さんという方がいるんですけど、はい、やっぱり、この人が一番伝説を書いちゃう。そうですね、あの、この、今回の13人の編集者の中で、あの、伝説の人っていうと、たぶん佐川さんなんじゃないかという気がするんですが、やっぱりその菅川さんが、編集長されてた頃のユリーカっていうのがやっぱり結構、うん、大きかった気がしますね。この中でちょっとこう、こういうことができるんだと思ったといいますか、はい、今でこそね、音の意地で特集であればね、えねえ、この頃はね、多分音のさんって誰も知らなかったと思うんですが、ね、それがトップに名前が載ってるわけなので、まだだってニュージャーズまだ全然グランドゼロの初期とかだと思いますよ。でね、それこそあの、その後あのお仕事させていただく菊池成義さんなんかも、多分ねこの頃のユリーカーが諸行誌では最初に書いたような感じだったと思います、ね。さんだから東京大学のアルバタイラーってその菊池成義さんの方が、はい、ね、まああれがね。一番ヒット作にしてあれが実は最初に手がけたものなんですけど、あれが一冊目なんだ。そうなんです、はい、まあ、さっきのちょっと鈴木さんがどうやって会社始めたかっていう話に似たような感じで、あの今どういう経緯で自分がこういう仕事をしようかっていう話をしますと、まあもともとやっぱり、まあそういうこともあって、まあまあ、本を作りたいなと思って、で一応今その会社っていうのは、まあ、さっきも言いましたね、いろんなことはやってるけれども、一応まあ出版っていうのは機能、まあ、としては持ってる会社なので、基本的にはやっぱり出版がやりたいと思って入社した形なんですけども、まあやっぱり規模が小さいので、あの専任で出版やる人間っていうのは、まあ、大体あの、そんな何人もいない。で先代がいる間はあの、まあ、違う部署の仕事をしてたんですけれども、ちょっとこう、まあ、先代の人間が、まあ、いなくなってといいますか、ちょっとこう、なので、ちょ出版に関しては開店休業状態みたいな時期があって、で、その時期に、ちょっと、まあ、菊池成義さんが、まあ、その前からあの、それこそ大友さんを介してだったと思うんですけど、面識があって、で、あの、東大で、1年間講義をやるっていう話を聞いたときに、あ、じゃあそれをあの本にしたいんですみたいな話をあの、まあ、社長の方に言いまして、 でもあれがやっぱり、はい、セールス良かったから、そうですね、それでそのまま好きなでもないんですけど、まあそうですね、アメリカンハードコアとかで、ビッグファレットとか、はい、まあ、要するに相当まあ、偏ってる。好きなことやってんなっていう感じしかね。好きなことはだってね、鈴木さんもやられてるじゃん。いや、僕でも全然好きじゃない音楽の本物が作りますよ。そうなんですか。ヘビメタルとか、プログレッシブ。まあ、まあ、そんなに好き放題やってるわけでもないんですけど、まあ、まあ、ただやっぱり、まあ、あれ以降引き続きやらせてもらってるっていう感じですかね。やりやすくなったでしょうね。企画会議とか困らないですか。別に誰も知らないでしょって、その、だから企画会議というのも結局内容の話よりはほとんどだから、あの数字の見込みの話を説明するのに終始する感じですね。ちゃんとした会社では、ちゃんとした根拠のある数字を出せる。まあ、類書とかもなかったですね。類書とかはないんですけど、数字というよりはだから、まあ、あの反則でこういうことやりますとか、あ、そう、こうやって売りますみたいな。そうですね、まあ、あの、まあ、雑誌で言えばあのここで多分この人が
取り上げてくれますみたいな、そういうレベルの話。結構今その中堅、特にまあ中堅大手老舗の中小の人があると、企画が通らんっていう事業するから、まあ聞きますね、はい。やっぱその大きいところほどそうですね、やっぱり。うん、要するにあの実績主義になってるっていうか、その割には随分たくさん出るようになと思って不思議なんですけど、自分で出版社やってると何がいいって、ハンコがいらんっていうか、会議がないっていうのが、これはもう、ものすごく大きいなと思って、なんか全くその著者とか音楽とかについて、その音楽について、何にも知らない人に説明する必要がないんですよ。やっぱ会社時代ってそれですごいなんか総務部長とかさ、わけわかんない口だっけ、ね、音楽書専門の会社でもいっぱいそうなんですね。そりゃそうですよ。特に音楽の友社っていうところに行っていたんですけど、あ、そうか、これ赤字になくされるんです特にやっぱクラシック色の強い会社だったので、僕はクラシック以外やりたいですから、ね、入ったんですよ。ジャンル違いだと。だから本当にあの、なんだろう、まあボサノバぐらいなら話は通じるけど、例えばムーンライダーズとか言うと誰もわかんないわけですよ。3人ぐらいしか当然部長とかの役は誰も知らないから、あとこれは喋るか、いいか、あの橋本さんさんの、なんだっけ、恋の話集という日本の歌謡曲論が一冊だけ音楽の社会それを今、ちまぶんだけど、知ってますか？それをですね、あの企画会議でやっぱ通らなくてなかったんで、橋本さんも誰も知らなかった。いや、誰もっていうと語弊がありますけど、まあその、決定権のある人たちがいる。最後、これ、ごめんなさい、僕これ真偽のことは知らないんで、ひょっとしたら伝説かもしれないんだけど、あの橋本さんは東大文学部卒業でしょ。って言ったら、あ、東大に行った人ならいいんじゃないかって通ったっていう僕は一応これ本当だろうと思ってそんな感じですとか言うと怒られるね、すみませんお世話になりました伝説かもしれないということではい、一応伝説ということです何でしょう、あ、そうか、まあその会社の話ですね、はい、はい、じゃあ、とユリーカの影響結構でかいです。この頃のユリーカは大きいですね。平成初期ですよね。ですね、はい。うん、まあ、須賀さんは今すごいタイプにしてて、忙しくなっちゃったら困ってるんですけど。あ、鴨川さんはそういう意味で最初にその音楽について語られたことが、どうやっていう、受け手としては、そんな普通。だから75年生まれで、大学入った頃とかは、ロッキンオンジャパンとか読んでました。で半径がね、結構コロコロ変わって、はいはい、小さくなったり大きくなったり小さくなった頃ですよね、多分大学頃。そう、だからフリッパーズギターがなくなりサニーデイサービスが出てくる時とかで、結構キラキラして別に、今も何もないわけじゃないですけど、まあでもすごい結構続本で読んでて、だけどだんだんなんとなくそれもマンネリっぽいような、まあ、雑誌自体は分かんないですけど僕の方がちょっと体制ができるような感じになっちゃって、だからそれで結構門松さんの声通ってます大丈夫ですか、大丈夫、ありがとうございます。無風状態みたいな感じにちょっとなりつつあり、でいつまで読んでたんですか、あれですね、予備校入って予備校入るってあんまり言わないかもしれないですけど予備校生活が18歳からで、大学入って2年生か、まあ、4、5年、でなんか僕ディズニーランドで電気屋さんをずっとやってて、アルバイトで、でもう美大の油絵家だったんで、あ、そうそう、油絵家なんですね。そうなんですね。だからその後別にどっか就職したりとかは一切なく、本当にただ風の吹くまま。それ就職できなかったんですか？
一人で住み気がなかった。しようという気はしなかったなんだけど、まあ、アルバイトもあるかみたいな感じで、ちょうどスライドするような感じで、そのペンキ屋さんは多少良かったんですよ、その時は。まだ、あ、給料。そう、ディズニーシーとかもできる前で、ディズニーシーを作ってたんですけど、そう、だから結構でかいじゃないですか。お仕事たくさん。そう、お仕事たくさん、人もいっぱい、で、毎日なんかあるって感じだったんで、だから、もうなんかそういう受け手としてどうこうっていうのは、あんまり寂しくなくて、寂しくって、周りから見たらっていう感じで、自分は何も考えてないんですけど、そうそう、それで、だから無理やり接続するわけじゃないんですけど、結構それがずっと続いて、28歳ぐらいまで何もしない感じだったんですけど、それで、そしたら菊池さんですよ。そう、また菊池さん。2003年ぐらいのフジロックに行ったら、僕3年ぐらい連続でテントを担いで、3日間テント行きっていうのをやってて、でその3年目がデートコースが出た年 で菊池さんのライブを、菊池さんの、ね、ライブのリハーサルまで見て、リハーサルっていうか客の前でサウンドチェックやってるんです。でそれが面白いなと思って、でライブはなんかその時見なかった気がするんですけど、デートコースでも初期のですか、デートコースペンタも、いや、まあ、初期って言っても、まあ、ファーストはもう出てて、セカンドが出るかどうかぐらいの頃、2003年の夏だったんですけど、元さんの沼がいたかどうかくらいと、いや、いなかった、もういなかった、で、なんか他のステージがなんかあったのかもしれないですけど、リハだけ見てる人いた、リハ見たら福士さんはあのスタイルだから、客席に背中を向けてずっとやってるわけで、指揮者ですよね。そうそう、これ面白いなと思って、で客とのこの MC のやり取りとかがすごい結構グッときたっていうか、変わってるなと思って、でちょっと覚えてて、そしたら家に帰ってからなんか検索したら面白いに聞かれてたんですね。ああ、ブログっていうか、そうそう。それでちょっとそのまま追いかけてたら、その数ヶ月後にペンギン音楽大学っていう、はい、私塾ですね、私塾の募集、はい、ペンギン音楽だよ、はい、まあ、場所どこです、ペンギン音楽大学は、住所不定で、空いてるリハーサルスタジオみたいな、練習スタジオみたいなところを使って授業をやるスタイルなんですけど、それたまたま募集してるところを見つけて、本当にバイト以外何もしてなくて、その頃は、ね、イタリアンレストランのサラダリーなんですけど何も関係ないです。で、それをなんかやったら、直後から東大が始まって、で、本当に時間だけはすごくあったので、全授業を送って、で全授業を送って、録音もしており、で、文字起こしを、そしてやって、はいはい、勝手にやってた。そう、勝手に。勝手に、まあそこはね、ちょっといろいろまたいる機会があるんですけど、まあ、やってて、それで、それがそのアルバートアイランで、なんか大谷さんの、なんですか、下起こしみたいなやつとして使われたんですよ。そうですね。僕ともう一人で起こしてた人。あ、じゃあそれが本作りに関わる最初に。それはほとんどたまたまだったんですけど、だから、もう大久保さんとはその時に、そうですね、資料提供みたいな、そうそう、当時 のノートを貸してもらったりとか、そう編集者としてのそのスキルの訓練っていうか、そういうのは風間さんはどうした？僕はですね、結局それね、たまたまこの前ちょっと考えてたんですけど、文字起こしとかそういうのとかよりはメールです。メールをとにかくやり取りしまくる中で、なんかタイピングがすごい速くなったりとか。それはね、あんま遅いとちょっと失敗した。確かに。でも僕、いや、どうしてこんなタイピング速いんだろうって。そんなこと思う人あんまりいないかもしれないですけど、でもそれはメールだなと思って、
文字起こしはやるけど、そのなんつうの、例えば、なんか反対割りとか、うんうん、半径とか使うとかどうしたら、ね、印刷所のやり取りとか、そうそう、印刷の基礎知識とか、構成のやり方とか、赤い色の仕方とかいろいろあるじゃないですか。ありますよね。で、そこら辺も全部、そのスコラってやつでは、ほぼ一定にやってますけど、うん、で、あ、違う、構成はね、構成の業者さんとマンツーマンでやってるんですけど、いやなんかそれも、後藤さん、僕の師匠の、この話も多分しなきゃいけないですけど、後藤茂雄さんが私の、師匠ですね。あ、その美大、あ、美大じゃないか。それはね、また全然別軸なんですけど、後藤さんから教えてもらったことも多々あるんですけど、でもそれよりは、あ、まあ、それよりはっていうか、それに並行してというか、なんとなくですよね。いや、わかんないですよ。いや、多分そうだろうと。そう。あ、だけどね、結構そこ大事で、まあ、そこっていうか、その後藤さんのところはたまたま、今の鈴木さんのお話と、あと大久保さんのお話の系譜にちょっと連なるところで、僕これね、カバー外してるから全然印象違うんですけど、僕カバーすぐ外しちゃう人なんで、分かりづらいんですけど、これニューテキスト外して捨てちゃうんですか。あの、取っとくんだけど、カバーだけ、カバーはカバーだけの段ボール箱があるんですよ。なんとなくね、伝えなくてね、捨てはしないんだけど、二度とも今日はね、本当はこれカバーがすごいいいから、カバーがなんかエンボスみたいになってて、ちょっと盛り上がってるところとかあるんですよ。これ見せたいな。ニューテキストっていう書類で、そう、これニューテキストっていう本で、どこから？リトルマン、97年ぐらいのものだと思うんですけど、でこれを読みたやあたりの吉祥寺の古本屋で600円とかついてる、600円です、ね、はい、これはこれもそれこそね、カバーが本当かわいいなって買ったんですけど、で買ったのが、その菊池さんのやつの、あ、これフランス革命に書いてますけど、潜ってる頃に、その頃ね、僕人生がちょっとなんか動き出したというか、変な動き方をし始めて、その菊池さんの現代行った頃からなんかアグレッシブにちょっと向こう見ずになって、それなんか教科書的な本ですね。4、5年とかって書いてますよね。そうですね、3、4、5、6、2、3、これ講義録みたいなやつで、だから、まあ、アルバート・アイラーともちょっと近いですけど、後藤さんが、いろんな大間隆さんとか、クリエイターたちを呼び、デザイナーとか、エディターとか、まあ、有名な才能あるクリエイターたちを呼び、うん、で、カルチャーセンターみたいなところで、あと授業をするっていう全十何回ぐらいのやつをこうまとめたっていう話で、すごい面白くて、こうなんか、あ、なんか自分もなんかできるかもみたいな夢を持たせるような、そそ動かすような本だったんです。それで見たら、その本97年なんですけど、2004年ぐらいでまだやってたんですよ。講座を、講座を、それのなんか継続版みたいな、ちょっと違うんだけど、後藤さんが一人で先生として講座をやるっていうのがまだ残ってて、それでそれ読んだその夜ぐらいに、で夜はもう時間が終わってたので、次の日にすぐかけて、まだやってますかって言ったら、たまたま新しい講座を受け付けてて、それ入ったんですよ。で、だ僕その頃もちょっと頭がいかれ始めてたから、その講座でも普通生徒とかだと後藤さんの話をこうずっと聞いてる感じ、同級生がいるんで分かると思うんですけど、結構ね、ほっとくとね、すごく喋ってくださるんだけど、自分の発言とかあんまできなくなるんですけど、僕はそういう感じモードに入ってたんで、こう結構ガンガン言うようにものになって、そしたらなんか中盤くらいから後藤さんと僕がこう前にツートップで立って、なんか講義をしてるって、はい、そう、なんか師範代みたいな感じで、これ、例えばデザイナーさんだと中島秀樹さんとか中条正義さんとか、大森克美さんとか、まあスヌーザーの田中総務長とか、H の斉藤桃子さんとか、まあ、ちょっと若い人もいますけど、
そうそうたるメンバーですよね。ですよね。そうですよ、うん、だからそれですごいワクワクしちゃって、あのそれで後藤さんが覚えててくれたんですね。そういう生徒がいた。覚えます覚えますね。だって授業料払って教えてるんですよ、その他の生徒さんたちと同じように払ってるんだけど、だからそれで覚えてて、で、ある時電話かかってきて、あの坂本さんとこういうプロジェクトあるんだけど、あ、そういうきっかけだ、うん、そう、だから菊池さんの流れは今の仕事に全然関係ないですよ。うん、その大谷さんとフランス革命やったとか、まあ、その前にあるんだけど、で別に後藤さんにこういうのを作りましたって言って、お、君なかなかやるねとか、そういうことじゃなくて、あのなんかなんとなく覚えてて、あのちょっとそう発言とね、あの煩わしいやつがいるなっていう感じの印象が残り、うん、そこらも何巻出たんですか。今12巻出てて、30巻予定で、まあ、なぜなかなか値段が値段なんで、値段すごいですよ、正直なかなか買えないんですけど、いや、いいと思いますよいやだから図書館とか、あの今9000円弱なんですけど税込みで、今度消費税上がったら9000超えると思うんですけど、あ、だから地味に結構大変なんですけど、そうですね、まあまあそれでね、今のにつながってるんで、やっぱりそういうちょっとなんか、うん、頭が変になるのもいいのかな。でその時にもし遠慮しがちな、あの何ということもない感じで終わっていたら、うん、あのまあ、そのままですよね。そうですね、あのお皿洗い頑張って、まあ、お皿洗いのスキルは外上がりましたけどあの多分ここには座ってないと思うので、うん、ということでこれを、ね、紹介できたらいいかな、まあ、出版社に入っても多分大方の出版社はそんなにコンシステンに手取り足取り多分教えてくれないと思うので、うん、多分あそこにいわゆる出版社に入ったんですね。僕もなかったら特に習ったわけではなく、あの前任者はすでにいなかったので、その時はだから基本的なことはあれですね、DTP をやるオペレーターさんが一応社内にいて、あの、うん、買い入れの仕方とかはそういうのは全部その DTP のオペレーターさんに教わった。あれ僕ギリギリ殺したことがある。活版も知ってるんですよ。あの最初レコード芸術っていうクラシックの、まあ、新人雑誌に配属され、クラシックやりたくないって言ったのに配属されて、でその頃ね80ページぐらいかな、関東のそのディスクデビューだけ活版だったんです。まだ90年ぐらいまで活版だったから、だからあの最後出張構成っていうのをやって、江戸川橋の継承の印刷に詰めて、そのだから活版ってあの赤、なんだ構成の仕方がちょっと違うわけですよ、ね、例えば一文字削ったらその段落の最後までこの行は ここまでこの行までってその何を送るかまで全部一々にしていかないと家に詰まってはいかない。あとその、なんだ難しい字っていうんじゃないな外字とかパッと出てこないかは下駄とか、その下駄ってあの日本足の跡みたいな下駄が入るわけですけど、うん、だそれの意味とかね、なんだったか、とにかくそうそう、あと行数とかも結構自在に活版って詰めたりしちゃうじゃないですか、勝手に、うん、あんまり、送りがいくつとかじゃなく、そのスペースに無理やり入れちゃう、まあ、まあ、今だとかっちりって感じではない、はい、まあ、だから例えば僕活版も経験できたんで、すごく良かったな。まあ、並行して全3社でやり、で DTP の時代は最初、あれなんだっけ、インデザインの前、クォークですか。うん、でもクォークのほかにあの専用機があるんですよ、今はあるのかな。専用機あるんですよ、あのコンピューターと一緒になって、その専用、本当に DTP 専用の、今でも多分組版の会社は使ってると思うんだけど、住友なんとかとか作ってたり、そんなのやりましたけど。でもやっぱり基本的には補正なり赤入れなりは、まあ、人がやって、あ、そう、ごめんなさい、なんでその話したかというと、出張構成やると人の赤入れが見える、あの構成が見えるんですよ。あの同じ原稿何回も何かで読むから、だから先輩がそのどういうふうに書いてるか分かってるので、それで勉強したみたいな。あ、いいですね。た
ただその文章に赤を入れてるっていうことに関しては誰も信じてくれないから、うん、全く自己流。原稿って直しますか？ケースバイケースです。ケースバイケース、まあ、相手によるっていう感じですけど、ね、翻訳とかだと、翻訳とかだと結構直します。どのレベル、どういうことが気になる？だから、原稿の赤入れって編集者って感じでやると思うんですけど、赤入れって 何かって説明したらいいの？まあ、文字脱字とかそういうのを直すのはともかく、まあ、要するに文章をより良くするためにどうするかという、うん、まあ、表現をいじるかどうかって話ですよね、うん。他の編集者がその著者から書き手から上がってきた原稿にどういう赤字を入れてるかって見る機会まずないじゃないですか。ないですね、すごい興味深いですね、うん、で僕は今相棒と2人でやってるので、まあ、木村君の赤字の仕方っていうのは結構見る機会があるし、僕も、まあ、結構見せる相談もするし、だから、まあ、彼のやり方は分かるけど、他の人たちがその何だろう、例えばその句読点の位置とか、うん、改良を入れるタイミングとか、うん、あるいはその細かないろんなその漢字にするか平仮名にするかみたいなこととかっていうレベルをどのぐらいその細かくやってるのか、何なのかっていうのは本当にそれを見る機会ないんですよ。ないですね。でも本とか雑誌作るのにそこって結構大きなポイントじゃないですか、うん、まあ、簡単な話だから本をちゃんと一冊書いたことの全くない初めて書く本みたいな、はい、著者にとってはさ、まあ、なかなかそれ難しいことなので、うん、もうずいぶんやってますけど、そう、そういう方だと結構ね、文章その章の構成を全部入れ替えようとか、うん、そういうことまで考えるじゃないですか、でもそれを本当に考えてるの見たことないんですよね、他の人は。二人ともだからそれ本当にまさにない、全くない、全く他の人もは見たことないですね。相談する相手もいないわけですよ、どのくらいいじっていいんだろう、ね、どうでしょうとか、あとはその人の性格とか、うるさい人なのか何なのかみたいなことも誰も教えてくれない、会社員だとそれは特に専門出版社だと、まあ、すごいベテランの評論家の人とかをこう最初担当させられたりするので、そうすると当時は肉質でこう読めない字とか、昔ばしばかしてないですけど、野口久美さんってジャーナリストの評論家を担当したんですよ、はい、で当時もうすでに80を超えてらっしゃって、まあ、全然かくしゃくとしてもいいんだけど、専用の原稿用紙を持っていて、昔の書き手ってね、自分の書類が入ってたでね、こうやってね、紙をこうやって手に持って立てて、こうやって書いてるみたいな本当にしかも筆みたいな感じの筆なんですよ、ね、なんか僕がいた時は、担当したことのある編集者が他に先輩に2人だけいて、でその2人しか読めないの本当に読めない。それで僕も本当最初は、今でも思い出した、最初第1回目担当して1回目の原稿もらった時に全部僕自分の手書きで書き直したんですよ。こんなの読めないだろうと思って、はいはいはい、うん、だけどそれで徹夜しましたからね、1ページの原稿B5 版1ページの原稿なのに、で待てなことがあったり、だからいや結構だから大変だよなと今急に手書きの人だと僕は ECD さんが、ECD さんって手書き、手書きですね。今はどうなんだろうな、まあでも多分今もそうなんじゃないですかね。3年くらい前の時点で手書きだったので、僕同い年なんですよ。やっぱり多分まあだからそれはまあ僕が売ってっていうことで、うん、まあそれはやっぱりちょっとこう、オペレーターに渡しても読めないだろうなっていう時期だったので、そうか著者校が帰ってくるとそれはまた僕が書き写すっていう、はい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 、あ、そうです、そうそうそう、だからいろいろ楽になってるはずなんですけど、うん、
なんでこんなに忙しいのかって不思議ですけど、なんかその反面言えることも増えてるっていうのは聞きますけどね。いやだけど1時間半、片道1時間半ぐらいかけて結構ぐらいに行って、あ1時間ぐらいおちょろんで帰またかけ帰ってきてっていうことをよくやってたわけで、あ不思議ですけどね。その分もちょっと寝る時間あってるんじゃないかな気がします。それはね、あれですよ、期間あるですとか作ってるからですよね。見るからやることを増やしてる恐ろしい、ね、内容じゃないですか。いやいや、そんなことないです。どうしてこんなの作ってるのすげえなって、すごい内容ですね。だからその欲望がそうさせてるんですよ、うん。あと音楽書の専門、まあ本を専門なんですが、まあ、さっきもちょっと話してたんですけど、僕全然その音楽の訓練とか受けてないし、ブラスバンドでパーカッションっていうのを10年ぐらいやってたことあるんですが、オーケーなる楽器はやれないし、だから、いわゆるその楽譜を読めるかって言ったら読めないんですね。で、楽典的な理論も何にもそのコードの理論とか、まあ、バセダの太鼓だなんだろうっていうことも全然本当にほっと知らない。まあでもとにかく二十何年かやれてるんですが、その辺はどうですか。あんま関係ない。ああでもあんまりそこは音楽書って言っても結構ね、自分がやろうと思ってるのは、その音楽も含めたなんかちょっとこう文化史的なものだったりとか、そういう部分だったりするので、あんまりその。そうですね、楽曲の理論的なこととかは、うん、まあ、もちろんね、分かってるに越したことはないんでしょうけど、僕も正直そんな分かってるわけではないので。スコラは結構そこはシビアじゃないですか。ですよね。スコラはね、まあ、何しろ音楽全集を歌ってるのと、あと坂本さんの名前を冠してるね。そこなんか下手な間違いがあったら、そこ結構本当なんですよ、うん。でっていうのは、僕の楽譜とかはいまだに、だから菊池さんのところは音楽理論で入ったんですけど、その時に比べれば多少慣れましたが、いまだに楽譜とか全然読めないし、まあ、読もうともせず。で、だけど、結局そのスコラの場合は、第1巻が J.S. バッハなんですけど、はい、その次がジャズで、その次はドビュッシーで、で、なんか、ロックがあってとかソウルがあってとかでサティがあってとか、もうめちゃくちゃなんですよ。だから多分どれかの専門家だったとしても、担当全部担当する利点には まずならないと思うんですけど、僕はまあ何も知らないんで、まあ、利点もデメリットもないっていうか、だからバッハの時もバッハってそもそもいつの人か全然知らなくて、分かんないし、全然知らないですね。いや、だから遠すぎて、あ、江戸時代と町時代違い分かんない、あと、まあ、場所も分かんないし、フランス人だとか、あと、ついこの前まで、今回シェーンベルクが入ってるんですけど、シェーンベルクってロシアの人だと思ってたんですよ。まあ、これ坂本さんに言ってないですけど、だストラヴィンスキーとシェーンベルクが同じ館に入ってるんですけど、はい、同じ国の人だと思ってなんです、まあ、名前もちょっとなんとなくあれ、いや全然違う出るいや、そしたら S、まあ、はつきますけど、そう、まあ、ラディオとかで、で、そしたらなんかロシアの、ね、本を、あれアルテスの本かもしれないですけど、小学、うん、結構最近小山田さん、ましたかあれを、いやいや、あれをあれシェーンベルクいないと、そう、あん中にシェーンベルクいないと、あれ片手を近くそう、まあ、それはあくまでそんな本気でちらっと思ったぐらいですけど、だからそのぐらい知らないという話なんですけど、だから、だけどその一回一回勉強するのと、あとすごい一巻から大事だなと思ったのは、その知らないけど、もう一ファンクションというか、もう一人
ちゃんと それを本当によく知ってる人、だからネイティブのように、うん、分かってる人を入れちゃう。そのメンバーでも、うん、その何も知らないとどの人がちゃんと知ってるのかを判断するっていう大きな問題があるんです、ね。それはね、ちょっと CD ジャーナルの相談。そう、 CD ジャーナルさんにはそのデータベース系とかで協力を分かっていますよね。そうそう、分からないこととかをお聞きするっていうことをご協力でお願いしてるんです。だからそれも全部こうリンクで、僕と CD ジャーナルさんは、リンクっていうのは人間関係、ね、そう、人間関係、はい、だ 信頼のリンク、信頼できる人から信頼できる人を紹介してもらう、うん、だからこの人が信頼してるんだったら大丈夫だろうっていうリンク、あ、それは本当にそうですよね。そこをどんどんつなげて、だからバッハの時は最初はそういうアドバイザーっていう立場の人が予算の中に考慮されてなかったんですよ、ね、あ、最初は。で、いやでもこれね、僕いくら調べてもどれだけ頑張っても無理です。そう、結局ものすごい日本語をうまくしゃべれる外国人の人がすごいけど絶対すぐ分かるじゃないですか、うん、イントネーション、うん、それを読者に感じさせたらもうこれアウトですからって言って、そういうアドバイザーの人も絶対必要ですからって言って、うん、予算を増やしてもらったんです。そこまでは門間さんの量が減っちゃったとか、うん、いや、まあそんなことないです。まあでも交渉したんですよ。それで入れてもらって、うん、そうそう、だからそのなんですかね、匂いですぐ分かるっていうか、よくご存知の人はパッと開いたら僕が絶対気づかないような、もう水も漏らさぬぐらいしっかりやっただろうって思ってもすぐ気づくような間違いとか、うん、なんか素人っぽいなとかっていうのをすごい避けたかったんで、そこはその信頼のリンクで、ちゃんとその界隈のネイティブの人みたいなのをやるっていうことをやる、うん、そうすると逆に楽譜とかがそんな分かんなくても、まあ そ, うですね、そこを抑えることを大事にするっていう感じ、うん、まあ、楽譜に関しては僕は今社内にその芸大学行かせる人がいるんで、まあ任せますけど、でも今喋ってて、でも本当確かにその誰を信頼するのかっていう、その、うん、なんだろう、人を見る目っていうと大げさかもしれないけど、それによってかなり編集者のネットワークというか、あるいはその編集者なり編集その人が作った本の信頼性みたいなものって担保されるんだなと思って、うん、今話しててっていうか聞いてて思ったけど、だから世の中に出てる本、まあ、例えばその音楽の本に限ったってこんなやつの本を出すなみたいなことを、まあ、あるわけじゃないですか。ですね、はい、でも多分その人にとってはその人が多分ね、うん、信頼できる人なんだろうから、まあ、それは人のことと言えばいいぐらいはないと思うんですけど、だからとりあえずそういうど素人、そういう意味ではど素人が、まあ、とにもかくにもなんていうんですかね、例えば回収しなきゃいけないとかいうすごいバカでかいミスを犯さずに来れてるのは、うん、まあ、やっぱりそういう周りの方々のおかげだなと今改めて思いましたね。結構僕自分が知らないジャンルの本を知りたくなると作るみたいなことあるんで、あ、ヒップホップとか、僕もそう、ヒップホップ最大のことですね、一番知らなかった、今最大の彼はテクノ系の音楽です。誰か来ていませんか、テクノ系、あるまあレゲエの本を作ったりとか、そういうのは本当に結構恐れを知らない感じです、僕としては、うん、そんな恐ろしいことよくやるなって自分では思いつつやってるけど、うん、まあまあ、なんとも思ってます。とか言ってるうちにもう38分になったんですけど、どうしましょうか。あれです、多分編集的な面白い話はそこそこ出てると思うんですけど、球界の話とあんまりリンクしてない気がする。編集者にとって、まあ、本とはそうですけど、本読んでますか？本読んでないっておっしゃってます、うん、読んでないですよ、うん、関係ない本も読む暇がないんですよ。ないっていうか、いやだってとにかく、いや本当にこれは大きなことで言えない、もうだけど著者と翻訳者を待たせまくってるので、はい、
だから本当最近催促ってしてなくて、本当に催促しなくて、要するに原稿あるんですよ。あ、そういうこと。何冊その構図すごいです。全然出ない。もうだから何やっててもとはこんなことやってる場合じゃない読まなきゃっていうプレッシャーに生まれて、本当に映画とか行けないし、しかも配信もされてますからね今ね、こんなところで。だ今さすがにちょっとこういう飯だからあ、そうなんですか。で今それがだから最大の悩みなんですね。でもいろんなその日やんなきゃいけない、なんかその書店向けの注文書作ったり、アマゾンに書籍上データアップしたり、なんかフェアの準備やったりとかしてると大体3時か4時になっちゃう、で全然話が本の話にならないいやいや、それはすごいリアルです。今回上げた本も結構何年か前に、いやいや、うちのだからそんなことやってそれはゼロじゃないですよ、ちょっと読みますけど、でも本当にね、だって付き合いのある書き手の新刊だけだって買い切れないようにあるじゃん、出るじゃないですか。そうですね、はい、ね、そうだと思うんですけど、まあ、鈴木さんは特にで、だからでも何やってらっしゃるのかは全然知らないわけにいかないから、よくないと思いますけど、まあささっとこう前書きとか目次とかポロッと見てみたいな本がすごく多くなります。あ、そうですね。付き合いのある著者ってことで言うとね、それこそ最近は本だけじゃないですもんね。そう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 、だから宮城に広がってわけわかんないけど、そうそうそう、メルマガ始めたのかとかね、いろいろありますもんね。だけど、いやでも本当13人が選んだ本が全く被らなかったんですよね。そうなんですよ、これはびっくりなんですけど、そうそうそう、全然調整の必要がなかったね。であとそのなんていうの、ここに参加している編集者の作った本を他の人が挙げてくれてるっていうありがたいのもちょこちょことあってですね、うん、いや特にこれはすごいですけど、アルテさんってさすがにすごいじゃないですか、連載をこう憐れんでくれて、これ政治が働いてる、同情じゃないや、応援してくれてるというふうにありがたく受け取りますが、鈴木さん、玉木浩二さん、ね、はい、挙げて出して、なんか前も何かブログだったか何か、ええ、おすすめされてるのを拝見して、あ、そうですか、ね、いや、これまあちょっと自分が作った本は今日挙げなことにしたんですけど、これだけはまあリストプレス版は僕じゃないっていうことで、その前にキララ書房っていう、まあ、読んでないかもしれないですけど、から会社員辞めてフリーの時に作ったんですよね、これは、はい、でこの本を作ることになって初めて玉木さんのソロをちゃんと聞いて、ちょっと本当にびっくりして、とんでもない人だったな、いや面白かったです、この作るのも面白かった。僕これちょっと目つけて、いやこれ本当ね、まあ、本当自分が作った本って別にごめんな、当たり前だからあれですけど、本当に気さくだと思います。面白そうですね、すごい。てかなんかその玉木さんが自分について書かれた本をその出すって、うん、OK 出すことはあるらしいんだけど、大抵途中でひっくり返されちゃうことが多いらしくて、だから最後まで出たっていうのが関係者の人たちはびっくりしてました。あ、よく出たね。ただとにかくあんまりそのなんていうか、あくまでもミュージシャンとしての都内工場を書いたものなんで、なんか3人目の奥さんの名前とかそういうのは出てこないです。ああ、まあプライベートな、全然なもちろんプライベートなことをいっぱい書いてあるんですけど、生まれ育ちから書いてありますけど、じゃあ大久保さん、せっかくなんで、上に上がってる本でなんかこれっていう、知らなかった。ここにあ自分の出た本で、まあ、他の人のですか。どうですね、そうですね、自分のというか結構まあ、かぶりはしなかったんですけど、入れようかなと思って結局入れなかったやつっていうのは実は他の方の本でいくつかあってですね、はい、まあ、具体的に言うと例えば磯部亮さんの、音楽が終わって人生が始まる、はい、それ誰ですか、挙げてる、森田さんですね。ああ、なんとなく、うん、なんか、なんか、うん、あと、そうかな、
ですけど、ちょっとこう、まあ、思い入れのある本というか、多分鈴木さんなんかと結構、まあ、年寄り扱いするわけじゃないですけど、今長くやってらっしゃると、著者が付き合いになった著者が亡くなったみたいなことってあると思うんですけど、あんまりないですね。ないですかね。いや、それその80日とかそういうのがありますけど、ね、いや、という経験を最近初めてしまして、まあ、特別直接知っているというのはないんですけど、ニック・ファレンさんって、まあ、ロンドンの再建シーンの顔みたいな人なんですが、これがもうリバイアンツ、デビアンツ、デビアンツ、はい、が、とても先週か先々週かそのくらいにちょうど亡くなったところで、この作った時本人とやり取りがあったんですか？僕は直接はないですね。これはこの翻訳者さんがこれ、僕も初めて知ってびっくりしたんですけど、ちょうどだから先週それで急遽ドミューンの方で追悼番組をしてもらってですね、でその時にまあその役者さんにも来ていただいて、でそしたらなんか書斎にも内緒で自分で訳してたらしいんですよ。おで一応まあ原稿はあるで、これどこか出してくれるところはないだろうかっていう話になった時に、まあちょっと鳥学さん経由で自分を紹介してもらいまして、でまあ読んだらものすごい面白かったので、じゃあこれはぜひっていう話にもう決まりましたっていうところで、ようやく本人に連絡したという、あなたの本出ることになったそれもすごい話だと思うんですけど、うん、でまあ、ちょうどこれまあ、僕は直接は関わってないんですけど、明日もまたなんか下北で追悼イベントのことがあるらしくて、その時にまあこの赤川さんは出ていただくらしいんですけど、あなたってことは山口さんの、ああね、びっくりしましたよね。そう、これ、まあ、いつかやりたい本的な話で言うと、藤尾さんじゃないんですけど、まあ、これ多分実現しないんですけど、裸のラリーズの本をいつかできるかもしれないと思ってまして、で久保田誠さん経由でなんとかね、まあ、だから結構そのバンドメンバーの人たちは、まあ、連絡取れそうな人で、まあ、ドロンコさんだったり、ヒロシさんだったり、いろいろいるんですけど、なのでこう外堀から固めていけばなんとかなるかなっていう気も、それは作れたら異業だと思いますけど、してたんですけど、まあ、そのこう外堀の重要なところの一人がなくなってしまったなっていう、なるほど、ね、そうだな。ですね、ちょっと進行的に言うと、はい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 、さっきまっちゃんからですね、はい、なんかサインが出ました、ね、今日は、まず純駆動から派遣できるスタッフが少ないということが一つ、はい、お盆だからで、もう一つは9時で終わってくれと。で、ああそうか、はい、そうですね、撤収はその後でも良いが、はい、イベントは9時で終わらせなさいと会いまして、で私からのその上の本の話もしようかなと思ったんですけど、結構その前にというか、今日は最初は開催も危ぶまれるそうですね、はい、ほどのですね、な最初僕がまっちゃんから聞いた時は予約2名入ってますよ2名予約してくださった方いるのかと思ったら、まっちゃん的にはそういう意味ではなく、少なくてこれはこのままでは、このままですと上司が辞めろという可能性が高いですと、だから私たちも頑張りますから宣伝してくださいというあれがありまして、そしたら蓋を開けてくれます、ね、本当にこんなに来てくださって本当にありがとうございます、ありがとうございます。でさっきはですね、東京大学のアルバートアイアがそこにあったり、ありがとうございます。それの青い方のあれ、しかもメディア総研版です、ね、あ、そうですね、はい、今は文庫版あると思うので、はい、文春でした、そうそう、文春文庫、はい、なんだけど文春文庫の方に入ってない後書き対談がそこに青い方の最後、それは私進行してます、そうですね、はい、そうそうそうありがとうございます、いや大変恐縮です、ありがとうございます。ちょっと一応
あれですね、その皆さんの見えるように、ね、先行的にはどうしたらいいですか。あ、すみません、ちょっとまあ流れでこれはね、あれなんですよ、結構そのそれこそ最初の編集的な、まあ、出版の仕事でもあって、うん、あの文字起こしもしたし、そのうん、でちょっとまとめたり、あの縮小、縮写、あの圧縮したりもしたし、うん、っていうので結構すごい思い出深いのがそこに、見てくださって、ね、それこそあの楽譜わかんないって言ってましたけど、この中に出てくる楽譜ってあの実はあのレコードネームとその譜面をこう合わせて載せるみたいなところって確か門松さんに聞いた気がするんですけど、そうですね、ここはこれでいいんですかね、そうそうそう、危険ですよねいやでも一応ペン台でそのあの菊池さんから教わっていたのバークリー式のあれだったんで嘘は言ってないですけど頑張って、その方はね、あの四六版で二段組っていう組版の参考によくレファレンスにします。あ、これは何文字か言ってる。ああ。よく引っ張り出してます。その話で言うと、それこそあの須川さんにお世話になりっぱなしって話なんですが、あのこれまあ関係は違うんですけど、うん、これの前にあの憂鬱と感の教えた学校っていうのがありまして、うん、あれはこれよりもう一回り大きいんですけど、英語の中に二段組で横にあの注釈の枠があるっていう、だから。そうですね、だからそうデザイナーさんにあの、これを踏襲してあの判定を白くにしてくださいっていう、結構無理がある。デザイナーさん違う人ですか。違う人ですね。じゃあ元をたどれば菅さんですか。もう菅さんにはいろいろ頭が上がらない、うん、じゃあまとめ的には菅さんが伝説だってそうですね、はい、あ、そう、それでね、だから進行って言ったのが、はい、あのもし、まあ、なきゃなくてもいいんですけど、あのご質問とかあれば、ね、ラストチャンスかなと思ったんですけど、うん、結構あの初めての方も多いです。そうですね、うん、まあ、この後は、ね、交流会もやろうかと、ね、まあそうですね、言ってますけども、まあ、そこで言っていただいてもいいですか。よろしいですか、ね、はい、じゃあですね、どうしようか。あ、50、まあ、ギリギリかな。これから作りたいもん、そうですね、あの宣伝も兼ねてというか。ああ、じゃあまあ一人ずつちょっと喋ってくださ、ね、じゃあ僕、どうぞ。あ、どっちでもいいです。いいです。じゃあどうぞ。僕はですね、あんま特にないんですけど、あのいや今後の話しようって言ったのは僕なんですけど、あの、まあ、ソラが次が第13巻っていうのが今電子音楽を予定してます。でそれ以上はいろいろ曖昧なこともあるので言えないんですが、だそれが13巻中で、その後一応30巻までに向けて、年2冊で、うん、あと7、8年は順当にいけばですね、まあ、かかりますけど、まあ、よろしければということですね。あと一応僕がですね、上のとちょっとつなげると、第1おすすめはこれ、ダニエル・カーネン、バスタンドスロー、ノーベル経済学賞を取った心理学者の本で、去年の年末ぐらいに出たんですけど、あのすごい面白くて、何の本？一般書っちゃ一般書なんですけど、うん、あのなんですかね、人間意思決定の、うん、行動心理学みたいなやつで、まあ、人はどういう時にどういう判断をするかみたいな話をこう普通の人でも読めるようにラフに。今、まあ、上下巻でちょっとボリュームあるんですけど、まあ、Kindle 版とかもありますので、あのご手を見て終わりますけど、 Kindle 版おすすめのどうか。あ、そうですよねすいません、いや僕ね、だから後から、うん、あ、Kindle 版もあって、 Kindle 出てる、 Kindle も出てる、早川さん、あともう一個その、鈴木さんがちょっと後ろに、はい、インスタートアップっていうのがあるんですけど、あのガラテアのそれも、それはまあプログラマーとかエンジニアの人とかが、はい、あの使う、なんか仕事をこううまく進める、よくアジャイルっていうやり方とかが結構宣伝されるんですけど、うん、まあ、そういうのと似た感じでリーンスタートアップ、リーンっていうリーン方式っていう、これはなんかトヨタの生産方式とかを、うん、まあ、根っこにも使ってるってやつなんですけど、はい、あと1分です、はい、あ、すいません、はい、
これもすごい面白いので、あのよろしければという感じです。自分の仕事に結構活かしています。なんで、まあ、展望はないけどおすすめです。はい、じゃあ、はい、展望といいますか、あの宣伝的なことをさせていただきますと、一つは、まあ、かなり直近なんですが、多分、チラシをあの入れてもらっていると思うんですけども、音楽賞をあの取り上げるイベントというのをあの始めようと思ってまして、まあ、これあのそれこそ、今日 の、 あの今回のフェアの趣旨にもちょっと関わってくるんですけども、最近ちょっとこう読み応えのある音楽賞っていうのが割と出てるんじゃないかっていう感触は、まあ、あの結構日々思ってまして、で、まあ、そういうものをこう、まあ、取り上げて紹介するようなイベントっていうのをちょっとシリーズでやっていきたいなと思ってですね。で、まあ、新宿にありますあの BB 酒場というところで、これあの、書評家 の、 あの関江松恋さんが結構あの毎週のようにあの何かしらイベントをやってるところなんですけども、まあ、ちょっとそこを使わせていただいて、まあ、ちょっとまだあの今後は未定なんですが、とりあえず第1回として、多分ねここにもあると思うんですけど、エレキングブックスで最近出ましたあの街の物語っていう、まあ、日本語ラップの本ですね。それを、取り上げたいと思っています。で、まあ、それが1点と、あともう一個ちょっと告知的な話になるんですが、それともう一つですね、これは今朝くらいに多分ネットでも告知が上がったんですけど、やっぱり同じビリビリ酒場でですね、これはあの、まあ、編集者に、それこそあの伝説の編集者にあの話を聞くみたいなシリーズのイベントをあの、まあ、クーロン・ジョーさんとあの始めようと思ってまして、で、まあ、基本的にはそのクーロン・ジョーさんというのはかなり、まあ、若手っていうのでもないかもしれないですが、あの活躍されているあの、ライター編集者というか、まあ、結構あの今サブカル仕掛け人みたいになっている方ですけど、クーロン・ジョーさんに、聞き手になっていただいて、まあその、まあ、時代を作った雑誌みたいな、じゃあ大物雑誌に限らず限らないですね。まあ、第1回はたまたまあのエルキングの野田ストムさんに、出ていただくことになってまして、それが、8月29日にやっぱり同じビリビリ酒場でやるんですけれども、まあ、一応今後もそれこそね、あの今日何度も名前を言っている須川さんとかにも出ていただきたいと思ってますし、まあ、他のジャンルでもあのいろいろ候補の名前は結構あのそうそうたる名前を、があの、まあ、打ち合わせ段階では上がってますので、うん、まあ、それはあの今後、これもね月1くらいでやっていけるといいなと思ってるんですけれども、とりあえず、展望としてはそういったところです。僕はとにかく会社を続けるっていう大きな目標なんですが、まあそれを置いといて、まあ、さっきからすごい褒められてる言葉ですけど、まあ、すごく文字だらけの音楽雑誌である社名と同じアルテスというのを立ち上げて、ただなかなかあのこれ4号が確か2月か3月かな出したき5号出せないようにいるんですが、あでもこれもあの初音ミクのオペラを作った渋谷圭一郎さんのインタビューとか、まあ、ちょっと意外な人が10ページも来たりしてて、まあ、読み終えたらすごくあると思うんですけど、あのちょっ と、これを模様替え、秋から模様替えしようと思ってて、まだ発表してないんですけど、もともとこれあの長い原稿、要するに400字、20枚とか30枚とか40枚とかいう長い原稿を、連載してもらってその書籍にしていくっていうために、まあ実は作ったところがあるにもかかわらず、観光ベースが落ちちゃったんで、連載部分だけを分けまして、電子版と今言ってるんですけど、一応 EPUB3 と、インデザインで組んだファイルの PDF ファイルで、をダウンロードして読んでもらうという形で、有料 の、 あの電子版雑誌として一応9月からスタートしようと思っています。結構すぐですね。はい、もう少ししたらなんか、予約、購読予約申し込みフォームを使ってできるんですけど、で一応全部あの EPUB にするのはデザイナーさんに勉強してもらって、もうゼロから勉強してもらったんですけど、それから、配信もメルマガのスタンドとかに頼らず、
自分たちでやろうと、まあ、決済はペーパルをメインの方法でしようかと思ってやってるんですけど、じゃあその既存のいわゆる電子書籍とかに下ろすとかでは考えてないです。で、まあ、なんとかだからそれだけでペーすれば儲かんなくてもいいと、まあ、それもかなり厳しいハードルなんですけど、うん、で購読料をちょっと今まだ悩んでいて最終決定してる、うん、あとさっきあの打ち合わせで言ってた最後になんかその今まで全然やったことないジャンルで作りたい本なんかないかっていうのをやろうよって言ってて、僕、はい、僕ずっと音楽以外に建築と作家のを作りたいって言ってたんですけど、で建築一冊去年あの内田達という作った建築家を出しまして、でサッカーはまだ全然あの具体的な何もないんですけど、でもう一個はね今あのいつかやりたいけどとってもとっても難しいので、とても無理かなと思っているのが絵本、子供向けの、はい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 、幼児向けの絵本を作れたら、まあ、お出版やってもいいかなと、それぐらいですなんか今日あの正直このメンバーでなんか話してお金いただいていいのかっていう感じが正直なところあったんですけど、はい、あの編集の仕事ってやっぱ語りづらいですね。あ、多分あ、なんだろう、要するにすごくその書き手とのパーソナルな、うんうん、そうそうそう、すごく個人と個人の人間関係の中ですごい作っていくので、だからさっき原稿の改善とか言いましたけど、はい、あれも結局相手やってる話だから、はい、そうなんですね、全然一般化とか法則化とかできないんですよ、うんうん、そういう意味ですごくそのなんていうのかな、あの合理化もできないし、うんうん、だから、まあ、で悩んでるっていうか、だからやってるとかあります。あ、システム化できない、うんうん、仕事だなと改めて思ったりもしました、というわけであのその現役の編集者の方も何人かいらっしゃる、1時間半お付き合いいただきまして、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。本当によかったら近所で多分打ち上げやると思いますので、あ、そうだね、はい、あのこれはだから、ああの もう今のまとまったんですけどあの今回はやっぱりその、上のその球界のペアもそうですけど、あのこのイベントやろうぜっていう話は僕がツイッターでちょっと眠い時に書いたのがあの結構本当で、大久保さんが乗ってくださってやったんですけど、それはねやっぱりそのこういう場所、その編集者の人が自分のおすすめを集めて一堂に会するっていうことは ありそうで あんまないかなと思ったんで、その忘年会とか編集者忘年会とかやれば、まあ、いいのかもしれないけど、まあ、あるとも思うんだけど、なんかそのなんとなくその場所を作りたくて、で僕はあんまトークイベントやりたかったっていうよりは、まあ、そりゃそうですよ、そうそう、なんかそのきっかけって口実としてね、はい、あのそうイベントやろうぜって言えばなんか、うん、関わった人が来れるかとか思ってたんですよ。だからそういう意味でもその元々のこういうのをなんか考えたまっちゃんにも、まあ、感謝の気持ちを持ちつつ、あの これがまあなんか交流のいいきっかけになるといいな、思っております。まあ、でも、あの9回も見てこれだって言ってください。そうですね。まあ、9月の頭まで10日ぐらいまでやってますから、ね。ちょうど一月ぐらいです、ね、うん、はい。はい。じゃあよろしくお願いします。ありがとうございました。